9月30日火曜日、日経先物トレード戦略。冷やしバンドウォークは終了しました。5日線下推移開始となりました。冷やしは横並びでレンジです。今までのようなかなり強い上昇トレンドという見方はしない方がいいでしょう。安いところのデイトレ買い、そして適時利食いです。ご覧いただいているのが当サイトの30分足オリジナルチャートです。この下のゾーンで買って上のゾーンで利食い。もっと詳しく知りたい方は今朝の YouTube 動画です。